ね、でも結構な確率で分かりますもんね、彼氏で。分かりやすいパターンですね。全然分かんないですね。女子から見るとあんま分かんない。全然分かる。ほんまに気づいてるでしょ、周りの人に彼氏できた時。全然分からない。明らかに通形がね、通形が変わりますよね。通形が。そっち？通形のな。そっちじゃなくて、はい、いやだから髪型とかさ、通形のなは見えないですよ。知り合いの通形のな見れるチャンスなかなかないですよ。ああ服の上からね。そうですそうです。びっくりした。えお尻ですか？うん、お尻がね、通形がね。お尻なん？僕はね、大体それあっと思います。いやでも顔つきじゃないの、表情とか。うん、西川さん何を急にそんな自分をロマンティック演出してるんですか。いや俺前からそうやし、何やったら俺ずっとそうやん。ゲスゲソでしょ。ゲス俺には親からもらった大事な名前があります。通勤の名がそうでゲス。それ隣におる人いやでもなんかでも確かに、うん、なんていうかな、まあなんていうかな、年齢とともに女の子から女性になってったりとかっていうのもあるし、うん、でその大きいきっかけが彼氏やったりとか、うん、でも見られるとかね。彼氏はねやっぱでかいですよね。いうのが大きい、ね、でかいサイズ。いや俺の彼氏おってどうすんの。俺が彼氏いたとしてサイズ発表するって。俺もまだ始まって15分で、何このやり取りだけでほぼ番組が進んでいくんで。発揮して俺悪ないです、出てたら悪いですよ。でもそれはしょうがない、付き合ってあげて。俺が大好きやから、大好きやから。大好物お前が付き合えよ、高橋みなみが。何ですか哲也さんのこの相手せえ。この子、ええー